じゃない。やはりこの沢の名前は焼き小屋沢のようですね。焼き小屋沢、伊勢沢の隣の沢です。伊勢沢より一本北側にある沢ですね。焼き小屋沢、伊勢沢の支流と呼ぶべきでしょうか。河川巡りがテーマだった頃はこうやって沢の名前を一本一本確認して巡っていくのを行くことを楽しんでました。ちょっと冷えてきましたので服装をちょっと引き締めていこうと思います。ここも糞が多いな。上り坂で脱いだライトシェルジャケットをもう一度着ます。モンベルのライトシェルジャケットです。この辺は鹿の糞が多すぎて鹿の糞の匂いが漂っております。農家の牛舎の匂いに似たようなちょっと似たような感じの匂いです。鹿の糞の匂いは。でバックパックのジッパーを閉めるのを忘れないようにして閉めたら背負います。当たり前のことを実況しております。そんなの当たり前じゃねえかっていうツッコミをお待ちしております。モンベルのライトシェルジャケットを着ました。フロントジッパーは完全に閉めた状態にしています。やっぱり下りは冷えますね。上りと違って、上りと下りのこの温度差ですよ。冬のハイキングで
大変なのは温度差をいかに調節するか。石に注意して歩きます。枯れ葉に隠された石に注意して歩きます。鹿の糞がばらまかれています。橋ですね。橋の名前クイズやりますか。じゃあもう一回撮影したところですが、皆さん覚えていらっしゃいますでしょうか。これはこの橋の名前は何と読むでしょうか。濁るか濁らないかまで正確にお答えください。何でしょう。音見沢橋か音見沢橋か。では正解を見てみましょう。正解は音見沢橋でした。全く濁らないのが正解でした。
こんにちは。鹿の糞がばらまかれています。ここにも鹿の糞がばらまかれています。避けてます、避けてます。私以外にも林道ハイキングが好きな方っていらっしゃるみたいですね。さっきの人もそうなんでしょうね、きっと。あんまりバードウォッチングっていう感じでもありませんでしたよね。カメラも双眼鏡も構えていませんでしたし。鹿の糞がばらまかれております。もうこの林道の別名は鹿糞林道でいいんじゃないですかね。鹿の糞だらけなんですが。牛舎の匂いのする林道、林道伊勢沢線、別名鹿糞林道。鹿の糞があります。ひょっとすると鹿ちゃんたちって人に踏ませるために